原に永遠に祭り上げました。アマゾンから荷物が来ております。はい、早速開けてみましょう。何でしょうかね。はい、何でしょうか。はい、はい、出てきました。扇風機、扇風機ですね、これね。かなり、まあ、扇風機ですか、これね。はい、かなり小さい扇風機です。ん？扇風機がね、安かったもんでね、2個買いしたんですよ。はい、はい、うん、かなり小さいですね、これね。かなり小さい扇風機です。はい、これ組んでみましょうか。組んでみましょうかなんですが、ですね、ですね、これは、コードとコードを差し込むようになったんですね、これね。すごい扇風機。はあ、これが台で、これがね、支柱で、そしてこれが回る部分ですよね。はあ、これを組むようになったんですね。すごいな、これ。はい、ちょっとこれ小さい細工がいるんで、ですね、まず、はこれとこれを組む。入りました。そしてもう一個、これ見えますか。これ小さくて見えないでしょ。ちょっとこれメガネがいくんで、ちょっとメガネを持ってきました。これでよく見えます。これね、手元がね、もうすごい小さいんですよ、これ。ね。そしてこれ、コードとコードをつないでやります。こうですか。方向性がよくわかんないな。つながりました。ね。
これを筒の中に入れる。すごいですよ、これね。完成品で組むかと思ったら、自分で組むようになって。はい、はい、成功しました。成功しましたはいいんですが、向きが反対ですか、これ向きが反対ですか。今度大丈夫ですね。はい、ここまで成功しました。それからモーター部分を差し込んでやります。すごい扇風機ですね、これびっくりですよ、これね、びっくりしました。はい、これもですね、ねじってはまるようになったんですね、これ。はい、これで完成です。スイッチ入れてみましょう。スイッチ入んないよ、これ。スイッチ入んないよ。これは USB コードが入ってるんで、当然 USB で回るようになってるんだろうけど、あ、これか。この部分に USB を挿すようになってます。まるっきりこれ充電されてないみたいですね。空消しです。あ、入った。入りました。これで USB ケーブルを挿してやるということですね。
で一旦止めます。はい、これがねあまりにも小さいんでねびっくりですよね。これあまりにも小さいんでびっくりしましたね。さすが1680円です。はい、じゃあ充電器を持ってきたので充電したいと思います。そうですね、はい、今ただいま充電中です。マルキルの殻だったんですね、これね。これピコピコ今ついてます。これは相当時間かかりますよ、これね。相当時間かかります。はい、じゃあですね、その間に2台目を組みましょう。ね、こう箱から出して、箱から出してですね、まず柱が出ますね。はい、これは、充電用のケーブルですね。はい、それからこれ回転部分ですね。回転部分、それから台ですね。それから説明書というふうな感じです。まず一番はですね、台とこの柱をねつないでやります。見えますか？こうですね。コネクタがね、2本で出るんです。2個。これをつないでやるということですね。はい。方向性がね、ちょっと分かりにくいだろう思うんですよ。はい、これがこっちがね、こっちが結構短いんで難しいですよね。こうはまる方向性があるんで、こうですか、この方向かな。反対なの？反対はね、反対にやるとちょっと手元が見えないんでね、
れなんですけど、反対はね、反対させてやろうと思ったらね、入りません。ですから間違いないと思います。で、反対にも入れないので、大丈夫だと思います。はい、このメーカーに雇われているみたいですね、これね、組み立て工組み立て工へ。はい、できました。そしてこれをですね、筒の中に入れながら、筒の中に入れながら、はまんない。筒の中にコネクタ部分を筒の中に入れてやる必要があるんですね、これね。うまく筒の中に入らないと、入りました。はい、入りました。入りました。それから、この回転部分を取り付けていきます。これ逆さまになってるね、これ。逆さまになってる。これとですね、はい、ちょっと上上げて、これとこれをですね、コネクトしてやると、はい、そしてはい、成功しました。じゃあこれも早速ね、充電しておき、しておきましょう。はい、すごい扇風機ですね、これ。自分で組むとは思わなかった。あれ？あれ？これ充電しないね。嘘でしょう。
ああ、ついたついた。はい、充電が始まりました。先ほどや、これ最初に組んだやつなんですが、ちょっと回るかどうか試してみましょう。あ、回ります、回りました。ね、回りました。これで強さ、ああまあまあですね、まあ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 、ないよりマシかな。首振り、首振りって書いてましたけど、本当に振るんかな。あれ、止まっちゃったよ。いや、振らないですね、これ。首は振らないみたいですよ、これ。あ、振りました。首振りました。はい、大丈夫でした。首振りました。大丈夫です。恐ろしく小さい扇風機です。はい。はい、これで完成ですね。はい。まあ、説明書はね、あるんですけど、こ
とんど読まなくても組めますね。まあメカに弱い人はですね、メカに強い人にお願いした方がいいんじゃないかとは思いますね、これね。はい。はい、完成です。なんだろうこれ。卓上扇風機。S820 の組み立てレビューでした。あれ？すぐ充電切れますね、これ。差し込みがね、分かりにくいな、意外と。はい、差しました。充電時間がね、結構かかるみたいですね、これ。ちょっと回したらね、もう電池がなくなっちゃったんですよね。はい。ですね、卓上扇風機消費電力は5から8ワットということで、ケーブル長さ1メーター、製品品質が480グラム、スイッチがね、これがメインスイッチかな、それからコギ掘りスイッチ、風量スイッチ、タイマーまで一応ついてます。そして充電中のお知らせランプ。今光ってますよね。それから風量ランプ。風量を知らせるランプですね。こういうなってます。はい、スタンド、それから。ですね、あとはまあ、ヘッドスタンドにスタンドを底座に取り付け、ですね、まあこれ今から充電するわけですが、ちょっと充電時間がね、はっきりしないんで、はい、それはまたお知らせします。まあ、小さい、あまりにも小さいのにびっくりしました。手のひら。このぐらいです。大きさね。手のひらに入るぐらい。メガネと比べても小さい、ね。はい、以上です。卓上扇風機のレビューでした。ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。
旦切ります。